指定席特急券が必要です。タワー線はご注意ください。電車到着にタワー線到着の電車は折り返し運転の準備のために車内の電動作業を行います。折り返しの成田エクスプレス20午後ご利用のお客様、すぐのご乗車はできませんのでご注意ください。Please be cleaning the train. Please take note of that.